市内は100個設定しております。やばかったですねさすがに桟橋の方はもう無理でしたね。じゃあ次はコンドルビーチです。ここは南風が当たらないんでさっきよりいいと思います。猫たちがいるか。
の停電情報でした。現在、石垣市内、石垣島の中で1120戸停電をしております。竹富町では760戸、それから石垣市内で360戸合わせまして1120戸停電をしております。お風呂みたい。これしばらくここにいようかな。わあ、なんか久々に湯船に浸かった感じです。ああ、いいですね。ちょっと泳ぎたいけど、暗い海はちょっとサメが高いわ。出たくない。昨日8月2日に3名ね、感染した方に使ってみたいけど、八重山も来島自粛要請した方がいいんじゃないかなんていうね、意見が出てきているようですね。雨が強くなってきたけど、またあったかくて出れない。はい、今家に帰ってきたんですけど、バナナのなってる木がちょっと折れてるっぽい。ああ、やっぱそうだ。やられた。木折れてるわ。一応家の中入れてみるけど、多分これは早すぎてダメですね。今、八重山では1000個ぐらいが停電してるみたいですね。街灯がこの辺りついてるようなんで、竹富島は大丈夫なのかな。結構集落によって違ったりするんですよね。なんかさっきより風が少し弱まりましたね。さっき家出た時はもう大変でしたけど、まあ、集落内はバナナの木が倒れてるぐらいで、あまり荒れた様子も石垣崩れてる。積み直すの大変なんですよ。すっごい大変なの。